FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。あれ入ってます？こんにちは。こんにちは。あれ私のマイク入ってない気がする。しょうちゃんちょっと喋ってもらっていいですか？しょうちゃんのマイク入ってる。マイチェワンツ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 パンツパンツパンツ。こんな始まり方ある？電源ついてます？こうちゃんちょっと見て。パンツパンツ。え、ちょっとしょうちゃんしかマイク入ってないんですけど。なんでなんでだろう。ワンツワンツパンツパンツパンツ。ちょっと番組進めて。赤パンツ赤パンツ。赤パンツ、黒パンツより白パンツ。もういいよ、もう純パン、普通のこと喋って。純白の白パンツ。はははははー、今回は始まりました。スタジオから、はい、放送しております。サザンブリーズ、はい、トロピカルビーチね、あのサテライト スタジオから、はい、あの放送してますけども、はいはいはいね。じゃあ、ね、今日の自己紹介、逆バージョン行ってみる。今日の自己紹介、まあとりあえずね、唐突すぎるかな、うん、これ入ってますかね、僕の。もう入らないですね、おかしな。ちょっとしょうちゃんの声しかお届けできてない。じゃあもう今日はもう僕の独壇場ですね。まあやらせてもらいますわ。で今日はもう皆さんで、サザンブリーズをお聞きの皆さん、どうも、あのマルキオビルの翔平でーす。パチパチパチー。あ、聞こえてる。大事故だ。聞こえてる。大事故が起きてます。ねえ、僕一人であのやらせてもらってますけども。聞こえてるよって。うん。電波じゃないんだよね。うん。放送されてないよって。なんか今事故が起きてるんですよ。うん。事故が起きてるということで僕一人で喋ってるんですよ。なんだかとっても楽しい。いつもね、あのこうやって僕がね、あの回すというか、なんか一人でね喋ることがないんで、もう僕の独壇場ですよね。すごく楽しい。はい、誰にも邪魔させない。この一応ツイキャスでは聞こえてるみたいですね。お、放送はされてるんですけれども。あ、来ましたよ。あ、入ってますよね。入ってます、入ってますよね。これ僕も入ってます。入ってる？入ってる。来ました。はい。嘘、来ないで、来ないで。よっしゃー、じゃあね。来ましたー。翔ちゃんの一人舞台終わりー。よっしゃー。くっそー。こんなに不安なことはないですから。さあ、じゃあ気を取り直していきましょうか。はい。FM ギノワンをお聞きの皆さん、そしてトロピカルビーチでお遊びの皆さん、はい。こんにちはー。こんにちはー。おーばばーい。この時間はですね、FM ギノワンより、はい。サザンブリーズをお届けしております。はい、よろしくお願いします。サザンブリーズ金曜日担当 FM ギノワンの神田智樹と、はい、はい、吉本沖縄から来ましたマルキョビルコウちゃんとショウちゃんでーす。イエーイ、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 What's up man。 はい、マルキョビルのコウちゃん、ショウちゃんとね申します。よろしくお願いいたします。いや、びっくりしましたね。大事故が来ました。大事故が来ました。大変失礼しました。1本しか入ってないっていうね。ちょっと早めの台風が来ちゃったのかなね、ある意味 ね。あ、ちょっと焦りましたわ。もうこのね、暑さがね、どう思います、この暑さ。暑さどう思うってどういうことですか。いや暑さどう思うって言ったら暑いとしか言えないですね。僕は、まあまあ、何ですかこの暑さ。もう秋もあれですよ、ね、もう10月ですよ。そう、10月にはまだね、明日から10月なんですけど、まあ明日からなんですけど、今日が9月の締めとなってますから、うん、びっくりしません？びっくりします。私ちょっともう今日秋の装いで来ちゃったんですけど。秋の、ああなるほどね。そうちょっとセーターっぽい、ね、そう、まあ一応なんかサマーでも夏用でもないんですけど、うん、ちょっとね、うん、この微妙な時期を生き抜く服みたいな感じのやつを、うん、そのね、うん、テーマにぴったりな服着てる本当に。微妙な時期を、ね、暑いか寒いか分かんない時期をこう生き抜くっていう感じの服を着てるんですけど、うん、はいはいはい、暑さよって感じですよね。暑さよ、本当に。で、水分補給しっかりしてくださいね。ね、うん、本当に、うん、2人ともさ、なんかコーラ飲んでこういつも歩いてくるじゃないですか。ちょっと羨ましいなと思ってます。コーラ飲んでいつも歩いてくる。そうさっきさ、いやでもたまちゃんさ、うん、たまちゃん俺ペットボトルあっちやんのよ、うん、飲み物、うん、でウィルキンソンのペットボトルがあって炭酸水飲んでるみたいな、うん、でちょっとなんか、あ、まあいろいろあって炭酸水飲んでるんだろうなと思って。何いろいろって。いろいろ、まあ、まあそこは詮索しませんけど、ね、いろいろあるんだろうなと思って炭酸水飲んでるなって、うん、でそれでタマさんに炭酸水なんか飲んでるんですかって言ったら、うん、タマさんがいやこれ水なんですって。このペットボトルの中に水を入れて、そう、持ち歩いてるわけですね。水がの、うん、
エコ女子だね。朝一を買って、うん、炭酸水すっごく好きなので、はいはいはい、お家に炭酸水メーカーもあるんですよ。え、そう、買っちゃって、そうなんですよ。でもやっぱね、ちょいちょい作るの忘れるんですよね、炭酸水をね。そうそうそう、コーヒーメーカーならぬ炭酸水メーカー。そうなんですよ。すげえ、そんなんあるんだ。あります、あります。炭酸水飲んで、うん、なんでなんか体に気を使ってるんですか、炭酸水。いや、ただ好きだからですね、炭酸水が。はい、これた、この炭酸水ってあれですか、味ついてます、うん、なんかちょっと苦味がありますよ、普通の。なんだろう、水だけ飲むよりかはちょっと苦味があるんで、うん、でなんか、うん、あの水飲むよりちょっとなんかこの味があるから、はいはいはい、あの満足感というか。なるほどね。一応ね、でもただ単に好きだからなんですけど、うん、私は。醤油も炭酸水好き？あ、大好きよ、もう。大好き。あのね、あのし口の中でね、あのふわって弾けて、あの痺れる感じ。お、最高にハイだぜ。なんかちょっと最高にハイっていうのはちょっと怪しい気がする。ちょっと怪しい水飲んでる。表現は一緒。そうなんですね。うん、まあ、こんな暑さの中なので、トロピカルビーチで泳いでいらっしゃる方も、はい、ノエビーチバーベキューしていらっしゃる方もたくさんいるんですけれども、はい、ぜひこの FM ギノワン、サザンブリーズを聞きながら、うん、この後も楽しんでいただきたいなと思います。はい、はい、ということで今日もですね、皆さんからのメールやコメントをなんか募集しているんですけど、はい、ちょっとなんかコメントとか来てます？コメント来てますね。来てますよ、早速。うん、来てますよ。紹介してください。こんにちは、たーまーちゃん。四角い家の2人、こうすけたん、しょうへいたんと。四角い家の2人、これはどういうことなんでしょうか。四角い、あ、違うや、あのあれだよ、マルキオビルをこのボケて、うん、四角い家っつってんだよ。あー、なるほど、うん、ありがとう。はい、解説付きです、はい、うん、で、チャラい AKB ファンさんからですね、たま、はいはい、ちゃん、マルキオビル、しょうちゃん、こうちゃん、こうちす、こんにちは。こんにちは。こんにちは。ね、ツイキャスは3人の声聞こえてると、うん、先ほどのね、うん、大事故から立ち直りましたのでね、はい、人間っていうのは立ち直れるものですか。そうそうそう、うん、7日目八起ですね。そうですよ。こういうこともあっていいんじゃないでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。はい、ではここで1曲曲をお届けしたいと思います。今日はですね、うん、ねこの間からちょっとメールでリクエストをいただいていた曲をかけたいと思います。はい、なるほど。この曲ね、私も大好きなんですけど、 お二人にもね、ぜひ好きになっていただきたいなと思います。はい、なるほど。今日お届けしますオープニングナンバーは、なんだ、米津玄師さんのメトロノームです。で、なんか、グループの紹介、皆さんのちょっとお名前とかも OK であれば、お名前とグループの紹介と、あとこの結成秘話みたいなのとかがあったら、ちょっとお話ししていただきたいなと。あと、普段どんなことをちょっと活動されているかっていうのと、で、最後にこのライブギノワンに向けての意気込み、ちょっとお願いしたいなと思います。
したら、指紋認証なんですよ。超かっこよくないですか。何言ってんすか。何の話してんの。超かっこよくないですか。いや、iPhone も指紋認証っすよ。でもこれ iPhone じゃないんですよ。いや、めっちゃかっこいいなと思って。かっこいいっすよね。ひたすらこうやってやって、ここが指紋認証されてます。僕の指紋も認証できるようにしたもんです。何ですか。でも次これ見ても何もないですよ。いいですよ。おやましいものなの。え、こな iPhone じゃないじゃないって言ってたのに。だって聞いてないもん。話マジで話聞かないんですよ。なんで俺聞いてないもん。聞いてくださいよ。興味ないんですか。髪の色はやばい。じゃあすげえ、ね、あ、チャラい AKB ファンス。結構保つの大変じゃないですか、髪の色。大変です。ですよね。私も一回ちょっと途中で青を入れたことがあるんですよ。緑になりました。緑、いやもうすぐなんか金色っぽくなりました。写真に撮ったら緑っぽくて、最初は緑がいいって言ったんですけど、なんか緑より多分青の方がまだ入るよって言われて、でも多分1週間ぐらいで落ちました。落ちるんですか。もう本当にこういう赤とか緑とか入りにくいんですよね。一回ブリーチして青入れて、俺されたこと一回もない。そうそう、曲終わります。あ、パーマーなら会ったことあるけどさ、パーマーならしたカメさんだったら、ほくろでいいかなと思ったし、自分では俺もそんな髪の毛も少し前に染めたことないです。いや、ありますあります。あれですけど、うん、お前めっちゃチャラい時やったんすよ。いや、そんなことない。めっちゃ辛かったな。犬の毛みたいなのした。全然聞いてやし。なんかうちでもかるいあろうな。でも言うかってやつだね。チャリ感じ。さて、時刻は3時12分を回っております。ここでですね、ゲストさんをお招きして。ゲスト来てるんですか。え、その前になんか、もう回ったって何ですか。うん。遅っ。遅っ。それに関してのレスポンス。いや、大丈夫ですよ、全然、はい。じゃあもうちょっとスルーしていきましょうね。はい。今日のですね、ゲストさんは、来週ですね、10月8日土曜日に開催されます、はいはいはい、ライブ宜野湾2016に出演するアーティストの皆さんです。今日はですね、アートさんというバンドの皆さんをお迎えしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速なんですけど、ちょっとプロフィールをいただいているので紹介させていただきます。はい。アートさんは2009年に結成されまして、中部から那覇にかけてライブ活動を展開しているそうです。ロックを軸にパンクからメタルまで幅広い要素を加えた新しい曲を制作しているということなんですよ。おーよーということで、今日はですね、このアートさんの中から、はい、3名お迎えしておりますので、はい、自己紹介の方よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい。ボーカルの高代です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。アートのリーダーで、リードギターしているトンキーです。トンキーさん、トンキーさん、お願いします。ドラムを担当しているモーモーです。モーモー、はい、モーモー、はい、モーモーです。モーモーさん、はい、お願いします。はい、お願いします。よろしくお願いします。ということなんですけれども、はい、早速ですね、ちょっといろいろお話をお伺いしていきたいなと思います。はい。今ですね、皆さんのお声でちょっと自己紹介していただいたんですけれども、普段は6名で活動されているということで、はいはい、残りの3名の皆様のこともちょっと紹介していただきたいなと思うんですけど、はい、のバンドのメンバーの構成というか、はい、どのようになってますか。自分たち3人以外のあと3名はベースとキーボードと、はい、あとはバッキングのギターが入るんですけれども、はいはいはい、7月にメンバー編成をちょっと変えまして、はい、キーボードと、バッキングのギター2人が新しく入って、今新生アートとして先週2回目のライブを終えたところですね。おー、はい、ありがとうございます。普段は、中部から那覇にかけてライブ活動をされている、ということなんですけど、はい、主になんかこのライブハウスとかそういったところでライブされてるんですかね。そうですね、うん、これはライブハウス名前出しちゃって大丈夫大丈夫とよくサイバーボックス、那覇の、はいはいはい、松山、はいはい、サイバーボックスとか、はいはい、あとは宜野湾の長田のヒューマンステージだったりが多いですね。へ、うん、
なるほど。そういえばね、ヒューマンステージって本当に私たちもなんかちょっとね、うん、サークルの流走会とかやったりするんですけど、うん、あそこ結構この名だたる皆さんがね、うん、アーティストの皆さんがちょっとライブされたりとか、ね、そうしてるんで、ちょっとなんかあそこに行くとなんかアーティスト気分を味わえますよね、うん、味わえます、ね、行ってみようかな、味わってくださいぜひ、うん、今度モンパチの皆さんが新しいアルバムを引き下げてライブするということ。ヒューマンステージ今月の30日にライブですね、はい、ハロウィンイベントみたいなので出ます。あ、そうなんですね、はい、あ、アートの皆さんも一緒にってことですね、はい、それもぜひもうちょっとお話ししていただきたいなと思います、はい、ではですね、皆さんが結成されたのが2009年ということなんですけれども、はい、このなんか結成秘話というか、そんなきっかけとかあります？結成秘話、そうですね、私は途中参加なのでちょっと、はい、初期メンバーの2人の方からお願いしようかな。よろしくお願いします。はい、初期メンバー、すみません、もともとは、はいはい、みんなで楽器持って、はい、音合わせしようって感じで、セッションみたいな感じで入ったんですよね。おー、なるほど。でそこから一応だんだん本格的にやるようになったりして、はいはい、で一応メンバーチェンジも結構多くて、はい、はい、もうなんだかんだ言って一応8年ぐらいそうですね、はい、もう8年ぐらいになりますね、うん、皆さんなんかご出身は結構バラバラとかなんですか？そうですね、結構バラバラですね、那覇から、はい、浦添宜野湾のメンバーで集まっています。宜野湾ご出身の方もいらっしゃるんですね、うん、はいずっと高谷さんがこう自分のことを指さしてるんですけど、あ、私静岡です。あ、そうなんですね。今日静岡の実家のみんながきっとネットで見て、あ、本当に、ちょっとなんかちょっとなまりないなっていうか、ちょっと違いないと思います。内地の人です。なるほどね。でも沖縄来てもう5年目ですね。はい、あ、じゃあ同じぐらいですね。私もちょっと沖、はい、福井県出身 で沖縄に来て今年5年目なので。おじゃあ同期みたいな。よろしくお願いします。沖縄って同期じゃないよ。え、同期です。沖縄同期ですよ。沖縄同期。なるほどね、はい、そういうのがあるんだ。そうそう、あります、はい、あります。いや、どうですか、なんか静岡から沖縄に来てなんか一番楽しかったこととかびっくりしたこととかなんかあります？いや、もうこの海ですよ。思いません？海ですよね。ちょっと自分たち今日これ終わったら泳ぐん、はい、あ、そうですか。ぜひぜひぜひ泳ぎに行ってきます。これ本当に僕の勝手なイメージなんですけれども、うん、あまりこの太陽の下に出ないのかなってイメージがあったんですよ。めったにじゃないです。ですよね。そうそう、なんかこういうこのロックとか、そうそうそう、バンドされてる方って、そうですね、基本的に夕方から出て歌って酒飲むっていう、で朝方帰ってみたいな。そうそうそう。いや、なんかこう来たらなんか綺麗だったんでちょっと泳ごうかなと。なるほどね。いや、いいですよ、泳がずには。ぜひ。そうですよ。泳いでいってください。ぜひぜひ。今日はね、ほんと暑くて気温もとってもいいので、はい、そうですね、日焼け止めはとりあえずいっぱい塗ってほしいなと思うんですけど。そうですね、白いので火傷しますからね本当に。そうですよね、うん、はい、はい、ありがとうございます。はい、ではちょっと曲のお話とかもね、ちょっとお伺いしたいなと思うんですけれども、はい、ロックを軸にパンクからメタルまで幅広い要素を加えた新しい曲を制作しているということなんですけど、はい、この後ね、ちょっと皆さんにもお聞きしていただきたいなと思うんですけど、主に曲作りとかそういったものはどんな感じで皆さんでお話しし合ってとかいう感じなんですかね。そうですね、曲、なんかその元になる、まあ、簡単なデモみたいな音源を、はい、だいたいリーダーだったりももさんだったりが作ってくることが多くて、はいはいはい、まあ、それをスタジオでみんなで各パート練りながらやっていくことが多いですね。なるほど、ありがとうございます。もともと皆さんじゃなんかロックとかパンクとかそういった曲が好きだったってことですか？そうですね、XJAPAN が結構みんな共通で好きってことで集まってる感じのバンドなので、そうなんですね。結構それ以外の好きなジャンルは結構バラバラだったりするので、結構パンクだったり、はいはいはい、メタルだったりが混ざってきちゃったりもするんですけど。あ、なるほど、ありがとうございます。じゃあちょっとそういった XJAPAN さんをちょっとフューチャーしたというか、フューチャーわかんない、今流す曲結構あれですね、聞きやすいと思います。はい、なるほど。じゃあどういったなんかこの曲が好きな方とか、なんかどういったアーティストさんが好きな方が自分たちのことも好いていただきたいなみたいな、はい、そんなイメージありますかね。そうですね、ありがとうございます。ありがとうございます。ではですね、
最後に、もう本当最後になっちゃうんですけど、はい、なんか言い足りないこととかあります？言い足りないあ、じゃあもう最後リーダーに、じゃあはい、わかりました。あのちょっとあのライブ宜野湾に向けての意気込みを含めて、はい、皆さんにメッセージを送っていただきたいなと思います。そうですね、今回、アートは初出場なんですけど、はい、メンバー全員ね、もう全力で盛り上げていくつもりなんで、はい、もちろん来てくれるねお客さんも全員で、この1年で忘れられないぐらい盛り上がろうぜ。おー、おー、かっこいい盛り上がろうぜありがとうございます。いいですね。ごめんなさい、うちのヒゲがすごい口元押さえて気持ち悪いんですよねすいません、ちょっと一回喋らせてみます大丈夫です。すごくかっこいいです静かにしてください、はい、はい、ありがとうございます、ではここでライブ宜野湾の紹介をちょっと一旦させていただきます、はい、ライブ宜野湾は1993年に第1回が開催され、その年以降毎年開催しておりまして、はい、今年度の開催でなんと22回目になります。ロック、ジャズ、ポップスなど音楽のジャンルを問わず、中学生をはじめ一般のバンドやソロアーティストの皆さんなど県内のアーティストによる宜野湾市最大のライブイベントとなっております、はいはい、開催当初はミュージックフェスティバル単独開催でしたが、第3回から宜野湾市羽衣祭りと同時開催しており、前年度の第21回からは宜野湾市のスポーツフェスティバルと同時開催となっております。はい、はい、開催日時、今年の開催日時が2016年10月8日土曜日、会場が11時30分、開演が12時となっております。はい、開催場所は宜野湾海浜公園屋外劇場、すでに入場は無料ですということなので、皆さんぜひぜひ、来週の土曜日ですね、10月8日土曜日、はい、午前11時30分から、はい、宜野湾市海浜公園にお越しいただきたいなと思います。はい、お願いします。はい、それではここで1曲、アートの皆さんの曲をお届けしたいなと思うんですけれども、はい、皆さんの方から曲紹介をお願いしてもよろしいでしょうか。はい、約束っていう曲ですね、はい、バラードなんですけど、なんか結構あのもう救えなくなってしまった人に当てた曲みたいな感じのちょっと悲しげなバラードになってます、はい、なるほど、ありがとうございます。それでは今日はアートの皆さんをお迎えしてお届けしました。今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ロンベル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 、かわいいな。お疲れっす、お疲れっす。
光るサンシャインして駆け抜ける子供だけど俺はちょっとついてないのかも。今日んな晴れの日に俺だけなんでなんで屋根の下。オリジナルですか？オリジナルです。うん、優しいな、トモちゃんさん。オリジナルってのが面白い。いや、でも栄一郎さんもなんか昨日か一昨日ぐらいにツイッターになんかヒカキンさんの真似をしてあげて、最後にどうもヒカキンでしたみたいな感じで言うかなんですけど、あれをどうもなんか栄金でしたみたいな感じで、あれでも一回ヒッて言っちゃっててヒカキン、ヒカキンって言ってる。そうそう、ヒッて言ってますよね。しゃっくり止めてました。いやしかもあれ一回間違えてるんだったら取り直せやと思う。本当に、取り直せやと思ったブーブー。面白かったですよ。ちょっとやってほしい。ハロー YouTube。 あの子の話はあまり聞いてないんで、ラジオ中に話してたら、うん、あ、俺はなんか翔平くんも赤に染めたらヒゲだけって。じゃあさっと天気と交通情報やりましょうか。はい、もい。私昨日まで大阪にいたんですよ。はいはい、向こうめっちゃ天気悪くて、うん、涼しかったんでこっちの暑さがなんかあ大変っすよね。なるほどね。なんか吉本のお化け屋敷もハロウィンのちょっと企画とかないんですか？一応やるみたいですね。あ、でもちょっと詳しいことだね。ちょっと詳しいことか、ちょっと。無理やり飲み込んでく、アナアナコンダ。よ、うん、そんな嫌なこった。よ、よ、よ。はい、始まりまーす。なんかベートーベン。時刻は3時29分を回っております。もうあっという間ですね。サーザンブリーズ、サーザンブリーズ、サーザンブリーズ、サーザンブリーズ。しょうちゃんが甘いですね。ということでここで FM 機能よりお天気道路交通情報をお伝えします。はい、それではじゃあ天気いきます。はい、お願いします。中南部今日30日ですね。晴れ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 。降水確率もですね今から夜の12時までですね、10% となっております。 10%、 10%、 日中の最高気温が32度と暑くなってますのでね、はい、先ほどから申しております、うん、水分補給ねしっかりしてください、はい、コーラじゃダメですからね、うん、コーラ、うん、コーラでもいい、まあ、コーラが美味しい、うん、はい、はい、次ですね、明日1日、はい、10月1日ですね、はい、10月の頭これも晴れでございます明日も、はい、やった晴れ晴れ、はい、晴れで、まあ、波 1.5 メートルと、ちょっと高くなりますね。ちょっと高い、2メートル、あとまた2メートルうねりを伴うとなっております。気をつけてください。はい、明日もですね一日中降水確率 10% でございますので、はいはいはい、うん、もう雨は降りませんだからね。一応日曜日も言っときます。ちょっと台風がね心配なので。そうなんですよね、うん、一応日曜日がですね、まあ、晴れのち雨ですかね、うん、東の風の、うん、
後、はい、北東の風やや強く、やっぱりちょっとね、うん、風が強くなってくるみたいですね。はい、後一時雨、雨、はい、網って雨な波2メートル、はい、うん、後4メートルと4メートルね、うん、ちょもうすごい高いですので気をつけてくださいね。気をつけてよ、はい、そう、私も先ほどちょっとあの、うん、トロピカルビーチの、管理されている方のお話をお伺いしてきましたところ、はい、トロピカルビーチはあさって2日の日曜日からですね、うんうん、台風がやってくるということで、はい、ちょっと台風対策といいますか、うん、準備にかかるそうなので、はい、2日の日曜日からトロピカルビーチは遊泳禁止になるかなと、うん、思いますね。もう台風のせいでね。はい、うんうん、ね、そうなんですよね。まあちょっと大きいので、はい、朝見たところによりますと、うん、10月3日月曜日ですね、うん、沖縄本島地方にもかなり接近しておりまして、勢力が930ヘクトパスカルになる予報なんですよ。とっても強いので、そうそうそう、もう本当にお気をつけください。皆さんこの土日のうちにね、ちょっと、うん、台風対策ですね、はい、していただきたいなと思います。はい、はい、じゃあ道路交通情報も行きましょうか。はい、お願いします。はい、行きます。まずは、沖縄自動車道からですね。はい、沖縄自動車道下り宜野座インターチェンジで故障車が出ております。あら、はい、その他各所でちょっと工事が行われているようなんですけれども、金インターチェンジ付近で、上下線とも工事が行われております。はい、そして西原インターチェンジ付近、龍大バス停付近ですね、沖縄自動車と下り龍大バス停付近でこちらも工事が行われております。はい、はい、お気をつけください。お気をつけください。続いて一般道です。はい、一般道ね、今日ちょっと来るとき工事してて、はいはいはい、うんと思ったんですけど、うん、国道58号線現在牧港を先頭に、うん、那覇向け一部渋滞発生しております。あら、ま、そして県道34号線王者名から前原にかけて、そして前原から王者名にかけて、渋滞が発生しております。はい、その他ですね、ちょっと私がさっき通ってくるときにちょっと工事があったんですけど、はい、58号線伊佐の交差点から、はい、こちらコンベンションの通りがあるじゃないですか、はいはい、降りてきて、うん、コンベンションの通りからちょっと那覇の方浦添の方に行く道で、工事が、工事じゃないな、あれは清掃作業かな、清掃作業、うん、はい、行われておりまして、はい、結構長い間、はい、一車線になってたんですよ。はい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 、ちょっとね混み合ったりするので、これからの時間の、うん、帰宅ラッシュとかね、はい、ありますよね、はい、こちらも気をつけいただきたいなと思います。はい、うん、はい、以上道路交通情報と天気情報をお伝えしました。はい、なんかメール来てますね。メール、じゃあちょっと読ませていただきたいと行っちゃいましょう。思います。はい、タマチュチュマルキンストアのお二人さん、ハウディエコザイルみたいよ。はい、マルキャビルでございます。はい、ね、今日は銀のトノンボンさん、略して銀トロさんの生まれ日。おー、そうなんだ。誕生日ですか。おいや、なのでマルキャビルらしき人たちの生ハゲさんから、うん、熱いキスのプレゼントお願いしますと。そして自分にはキュートなタマの投げキスよろしく、じゃあ後からやと。はい、後からや、はい、後からや。すごい誕生日みたいですよ、ね、でも翔ちゃんの投げキスいただいて、なんかちょっとどうですかね、嬉しいかな、うん、いや、いや、これ嬉しいに決まってるじゃ。ちょっとこっちにカメラあるので、はい、一応カメラに向かってね、うん、よろしくお願いします。すいませんね、このラジオ聞いてる方は分かりにくいかもしれません。大丈夫、準備してますかね、あっちは。あっちを準備してる、受け止める準備してる。今ね、準備してると思います、ね。はい、じゃあ銀のトロンボーンさん拒否します、ね、拒否します。あ、いや、でも一応ね、気持ちだけ、ね、いやいやいや、もう好きのうちですか。そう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 、一応お願いします。かわいいな、こいつ。ハッピーバースデーおめでとうございます。おめでとうございます。やばいなこれは。あーじゃないよ。ね、じゃあどうですか、満足ですかね、銀太郎さん。ありがとうございます。もう本当にね、このおめでとうの気持ちはめっちゃこもってますからね、翔、うん、ちゃんのね、おめでとうございます、うん、いつもね聞いてくれて、うん、本当にありがとうございます、うん、ありがとうございます。カッキーン、打ち返されてますね。なんだって打ち返されてますね。戻ってきたんかな、うん、戻ってきたのか。自分に戻ってきたみたいです。で、なんかそう、銀トロさんだけじゃなくて他にね、はいはい、このツイキャスを見てくれてる方も、うん、あの二次災害食らってますね。おえーすと、チャラ AKB ファンさんが。おえーす。はい、やばいですね、威力抜群です。うん、なちょっと何言ってるか分かんないな。分かるだろお前。ちょってほら。他のね、ツイキャスの方もね、反響がすごいですね。うーに点々ついてますから。なんかうーってよく分からんな。いやいやいや、うん、
いやでもみんなこの3人のこのお気持ちを翔ちゃんが全部いっぺんに引き受けてチュッって言ってくれたので、もう本当にお誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。他にもなんかあのお誕生日近くて翔ちゃんの投げキス欲しいなーっていう方いらっしゃったら、いたよね、うん、ちょっとねメールとかコメント、ツイキャスのコメントとか送っていただきたいなと思います。お願いします。はい、ではここでですね、一つお知らせをさせていただきます。はい、普天間写真館さんからのお知らせです。はい、2016フォトイズ家族の絆展についてのお知らせなんですけれども、このフォトイズ家族の絆展が今日ですね、9月30日金曜日から10月2日日曜日まで、三栄宜野湾コンベンションシティ2階羽衣コートで行われているそうです。まあ、いろんな家族の、ね、あったかい写真がたくさん飾られてるんじゃないかなと思うんですけれども、そしてそこで、無料撮影会がですね行われるそうなんですよ。10月2日日曜日、午後4時受付開始で限定20組様をですね無料撮影していただけるそうです。はい、もうこちら多分ね家族写真展なの で、いいですね、家族に限らせていただくんじゃないかなと思うんですけれども、1日限定の無料撮影会が行われます。はい、この家族の絆展開催の経緯といたしまして、と写真館が社会に対してできることは何かと、家族の絆を映し出した家族写真をより多く残すことではないかとの考えから、この写真展が始まっているそうです。はい、沖縄での開催は8回目、ということなんですけど、この家族の絆展を主催しているのが沖縄 PGC という団体さんなんですけれども、こちらが全国550名の若手写真館経営者が参加する団体で、写真館の価値向上と人材育成のためにいろいろ活動されている任意団体だそうです。この沖縄 PGC の中に普天間写真館さんもですね、多分ね参加しているんじゃないかなと思いますね。はい、はい、このそしてフォトイズ家族の絆展写真展を通して感じてほしいことがですね、写真を展示するだけでなく、それぞれの家族の思いやメッセージも一緒に写真にプリントして展示しているそうです。メッセージコラボレーションした写真がより思いを伝えます。なるほど。このイベントを通じてより多くの方に写真館で撮影をすること、家族で写真を残す喜びや大切さを感じていただけたらと思います。はい、ということです。お問い合わせがございましたら、普天間写真館電話8924755、8924755までお電話していただきたいなと思います。はい、お願いします。はい、お願いします。お二人なんか写真家族で撮ったこととかあります？ありますよ、ありますよ。あります？家族写真、何だったかな、何かで撮りましたね。こういう写真館に行って、行って、多分七五三かな、何だったか、何かの時にね僕行きましたね。なるほどなるほど。刀持って、袴着てから、いいですね、かわいい。多分やっと撮ったと思います僕。まあでも大人になったらね、なかなか撮る機会とかないですからね。そうですね、そうですね、いいと思いますね、ぜひぜひ。でしかも最近なんかちょっとやっぱりスマホとかね、カメラの性能が上がってきてるので、みんな自撮りとかしてね、そう、ちょっと残しとこうかなっていう方いらっしゃると思うんですけど、やっぱ写真館でね、みんなきちっとこう椅子に座って肩に手を乗せてみたいな、ね、そういう写真もあるとね、とっても楽しいと思うので、ぜひ皆さんちょっと足を運んでいただきたいなと思います。はい、はい、ではここでもう一曲、曲をお届けしましょうかね。いっちゃいましょう。はい、いっちゃいます。今日はもう一曲は、何だ、何にしようかな。何にしよう、選んでないみたいですね。いやいや、何曲か一応持ってきたのを忘れてましたね。なるほどなるほど。はい、では、ここで一曲お届けします。はい、続いてはスミカの溶けた体温とろけた魔法をお聴きください。花木、花木3歳、3周年を迎えると、おお、
すげえ、3周年目ね、お店が素晴らしい。3歳の誕生日です。男性より女性の投げキスの方が嬉しいなって。なんかそれは無理な注文だ。じゃあ、たまちゃんさん、すいません、お願いしていいですかね。うん、投げキスとか、やったことないんですけど、うん、超恥ずかしくないですか。恥ずかしいけれども、行ったれ行ったれ。投げキスって相当恥ずかしいですよ。うん、それだけどね、うん、ちょっと一応、このカメラに向かって。まあでも、いや無理でしょう。でも、アドバイスすると、はい、あの、やっぱ、恥ずかしがってやったらダメだよね。いや、やっぱり本当に相手に、はい、もうねおめでとうの気持ちを込めて投げキスしないと。うん。そうそうです。いや、やったことないんですよ。なんで？なんで？やる機会がある。やれよじゃあ。今？うん。怒んなお前。して起きれお前。調子乗んなよ。めっちゃ恥ずかしい。はい。ポチャの見本見せます。いいですよ。なんか無駄に切れあるな。切れが大事だから。うん。これはこれこれちょっともう一回やってみてもらっていいですか。ああいうちょっとマイク持っとくか。うーんこの音なんだろう。うわありがとうございます。原木さんおめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。うんおめでとう。濃厚なんてもんじゃないこれ。おめでとう、うん、カルボナーラだったとしたら相当生クリーム入ってますね。おめでとうおめでとうおめでとう、はい、おめでとう。これスマップのありがとうです。はい、おめでとう。おめでとうという曲にしてね、うちのちょやゆちゃんが歌ってる。おめでとう。おめでとう。あよいしょ。おめでとう。あらそれ。ありがとう。おおありがとう。最後だけ急にびっくりする。びっくりしてんやし。びっくり。びっくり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 もびっくりチラルチョコ。お。帰るか。もうちょいとく。もうちょい、うん、帰るにはまだ早い。早、はいな、はい、諦めたらダメだよな。やり残したことがいっぱいあるんだ。てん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 。チャラ AKB ファンさんが優しい、うん、本当に無視しようとするんだったらね、うん、多分書きもしないと思うんですよ、うん、あのなんか今のこと別にこうずっとじっと見てると思うんだけど。あチャラ AKB ファンさんは優しいからいちいちこのてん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 丸でこれで送信してくれてますから。そうね、こっちもね、なんかね、あっちがどういう状況か分かったら嬉しいもんね。どういう状況どういう気持ちで見てる。画面の向こうはどうなってる。うわ、マイクの持ち方腹立つな、お前。はうわ、ちょっとよ、これ嫌だ、これいいんですけど、別にマイクとか、ちょっとカラオケとかでこう持つ人っているじゃないですか。あ、こう持つ人、ちょっと小指かける人。うん、ちょっとだけなんですけど、うん、あーや、こいつやってんなと思うんですよ。へぇやってんなってカラオケとかでこのして歌うこうマイク持つ別にいいんだよ、うん、個人の自由だし、うん、全然いいんだけど、うん、なんでもねでもさなん、うん、あでも私もやるかも。小指かけます。だこう持ってないですね。マジ普通に持ちます僕。ちょっとこあ小指かけるんですか花木さん。あでもなんかこうやったりやらなかったりします。そうっすか、うん、僕できたらなんですけど女性の方には俺両手で持って歌ってるんです。あめっちゃ歌いづらくないですか。だってこれ歌いにくいですけど、うん、ちょっと一生懸命歌ってる感じがいいかなっていうか、うんうん、なんかねあのお酒飲む時とかもね女の子ってこうね両手あれは嫌だ。あれ嫌だ、うん、それは嫌だ。そっか残念。あのよ、うん、一応いろいろありますよ。大丈夫ですよ、うん、はい、俺もあるんだよなそれが、うん、じゃあ翔平の話はあれにするかラジオ終わってから。ああそうだな、うん、でおいラジオ終わったって思ったら意味ないだろ。おいおいこれ昭和なの。僕昭和なんですかね。あれちょでもね俺ギャグとかさ、うん、さて時刻が3時44分を回っておりまーす、はい、この時間は 79.7 メガヘルツ FM 機能1よりサザンブリーズをお届けしております。今日もですねとっても素敵な天気のいいキラキラ海が光っておりま す, いいす、ね、トロピカルビーチから放送しております。はいありがとうございます。さあなんかお話ししたいことないです。お話ししたいことない、うん、あのですね、うん、じゃあ行ったら、うん、この飲み物ですかね、うん、さっき翔平も言ってたんですけども、はいはいはい、
まずこのコップ、コップこの、まあ、お酒とか飲んでる時に、はいはいはい、ジョッキとかあるじゃないですか、はい、ビールとか飲むとめっちゃ買いますね今日、うん、めっちゃなんだこれめっちゃコウちゃんにハイが寄ってくる、うんうん、僕に寄ってくるんですよね、うんうん、コーラの匂いがするんじゃないですか、はい、でジョッキが女だけじゃなくてハイにも好かれるってめっちゃ嫌なんですけど、モテモテじゃん、めちゃくちゃ嫌なんですけど、じゃ あの両手でグラス持つ女性の方っているじゃないですか、うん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 、ジョッキをなんかグラス飲み物飲むときに、うん、ああグラスね、あ、うん、グラスですね、ちょっと、うん、あざちょっとマジでだねこれ潰していいです、なんでいやすハエ潰すのはいやす、はい、一応なんかちょっと、うん、あざといと言いますかね、はいはいはい、そうですね、このちょっとやりすぎ感が見え隠れするという、うん、それでちょっとストローで飲むんですよね、うん、ジョッキー、ああ、ね、そうだ、そうですね、で一応なんだ嫌なんだよなあれ、うん、嫌なんだよなって言っちゃったな、うん、こうちゃんちょっとあの作りすぎは嫌なんですね、そうなんですよ、なるほど、なるほど、どう飲みます、もうなんだろう、俺ビール飲むんだったら、うん、もう海賊みたいに飲んでほしいです、うん、グッて飲んで、うん、バンって置いてほしい、いや私もでもビールだったらそれはジョッキですから片手で持ってガッて飲んでヨーホイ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 海賊みたいに陽気な感じでお酒ドーン宴じゃん、いやドーンはないでしょドーンはちょっとやばい、僕がドーンってやったから先ほどのアートの皆さんが水着に着替えて あんなに水鉄砲似合わないと初めて見た俺いやいや楽しんでますね、はい、楽しんできてください、はい、いってらっしゃいませ、ももさんは着替えなかったんですね、確かにね、ももさん入らないのかな、監視役じゃないですか監視役、はい、いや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 僕がドーンってさっきやったからカメラ撮れました、うん、あのカメラが相当やばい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 、申し訳ない、そこのね、ちょっとカメラね、結構絶妙な位置でこう止まってるので、はい、あ、ちょっとやばいっすね、うん、すいません、なんか出てきてない？これ何？え？あ、それなんかあれですよ、あのフレームみたいな、あ、なるほど、スタートみたいな感じですね、来ました、すいませんね、今ツイキャスの話してました、申し訳ないです、キャワタンで、そう、あの、うん、なんて言うんだろう、何こう僕さっきも言ったんですけど、ね、あ、持ち方、うん、このカラオケでも、うん、カラオケは、うん、マイク両手で持って歌ってほしいっす何なんだろう、コップは片手がいいけど、マイクは両手で持ってほしいですね、うんうん、カラオケとか行ったら、うん、頑張ってるぜみたいなね、そう、あ、なんかちょっと、そうそう、頑張ってる感があるのは、なるほどね、とってもちょっと素敵に見えると言いますか、そこは頑張ってほしいですね、見せつける感ではなく、頑張ってる感、見せつける感ではない、うん、で、あ、もう恥ずかしいみたいな感じでね、歌っていただければもうありがとうございますって言います、僕は、でさらにあの、うん、歌ってる時ね、あの、うん、目が矢印の方向に立つ、矢印の方向みたいな目になったら可愛くない、何、目が矢印の方向、矢印の方向、なんかこうはわかる、目が矢印、あ、めっちゃなんかこの目つぶってるってことですか、そうそうそう、うん、目つぶってってなんの歌はね、ラジオで伝わらない、何の歌歌ってるんだろうな、ちょっと行こう、女の人はな、ウィーって言って会いたくて、会いたくて、あ、西野さんの歌ってたんだ、なるほどね、本当に震えてたらもうめちゃくちゃ好感度アップですよね、まあまあ、じゃあ頑張って、あ、頑張って、それが翔平はいいなって思ってるわけですね、うん、なるほどね、なかなかいないと思いますいないかな、両手で持って歌ってほしいんだけどな、まあまあまあ、まあ、両手で持って歌う人はいるかもしれない、まあ、いますよね、こんな目が矢印の方向になるラデルさんはなかなかいないと思います、絶対いないです、うん、いやでもなんかあのちょっとあの、うん、いるかもね、可愛いっぽさを出そうと頑張っている感じの子は、はい、うん、そうですね、ちょっとでも言ったら、まあ、うん、ちょっと女の子ぶりっ子の方がまだいいっすよ多分、あー、なんかね、そうなの、いやいや、どうだろう、何言ってんだろうな、いやでも私も思いますよ、多分自分が女じゃないわ、男だったら、うん、ちょっとぶりっ子の方がやっぱ可愛いなっていうのは思うと思います、もう、うん、そうなんですよ、ちょっとね、うん、自称サバサバ系みたいなのとかいるじゃないですか、うんうんうん、ちょっとおって思いますねそれは、あ、おはてなの方ですよね、うん、ちょっとどうかなみたいな感じね、うん、そうなんですよ、なんか分かる、なんかサバサバしてたらね、うん、なんかちょっと怖いやし、ちょっとなんか、うん、怖い、怖い、だってこっちが何するにしても、うん、いや、あんた何とかかんとかじゃないみたいな、いやでもそれがなんかみんなの前ではそうだけど、うん、例えば付き合ったとするじゃないですか、うん、それ自分の前だけではちょっとデレ系だったら良くないですか、うん、あ、いいですね、まあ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 、うん、いいかもしれない、それは理想のそれは相当いいですね、なんかこういうのもちょっとなんか要望とか出したら、うん、
本当になんかお互いなんか好きだったら、うんうん、やってくれると思いますよ。なるほどね。普段はちょっとサバサバ系でやってるけど、うん、なんかその2人の時はちょっと気抜いてもいいんだよみたいな感じで言われたらあ、いいのかなってなる。なるほど、なるほどね。なりますよ。そういうこと、この男らしさ。何の話してるの？それが俺たちサテライトスタジオ海見ながらねえ、いやいや、もうすぐね、秋になったらちょっと人恋しくなるじゃないですか。まあまあまあ寒くなってきてね。まあまあまあ、そういう時期かなと思って、はい、今後はちょっと恋愛話をいっぱい。あ、いいですね。いいんじゃないですか、やってても。恋バナな、恋バナなんかさっき翔ちゃんは、うん、ボルドーの服を着た女の子なんか好みって言ってて。ボルドー、わかりますね。ワインレッドみたいな感じなんですね。そうそうそう、ワインカラーの洋服ってなんかそそるよね。いいわけ、なんか、わかる、ワインカラーってわかるでしょ。わかるよ、色はわかるよ。あれなんかね、色気感じるんだよね、うん、なるほどな。あの色だけ、うん、で、なんかもうお腹いっぱいもう見てるだけで幸せ。あ、そうそうそう、なんか本当にちょっとムラムラしちゃうんだよな、うん、ああ、もう言ってるやし隠すとかないんだろ、お前の言葉女なるほど、はい、まあそんなところで、翔ちゃんのちょっと性癖もね、分かったところでCM をもう一本お届けしたいなと思います。はい、ニューな、お前時間帯とかどうでもいいこれ時間帯とかどうでもいい、どうでもいいんだろうなお前からしてもな。もうでもこの CM 終わったらすぐ明けなので、はい、あ、すぐもう終わるので、うん、最後に1個なんか、あ、ほんとだ、うん、告知だけして1分ぐらいしかないんですけど。いやいや、全然全然しかもドラムは叩くことがやっぱいいじゃないですかね。あ、まあまあね、うん、口で奏でられるからどうこうっていう。いいな、でもあれですよね、湯飲みは両手で飲んでほしいですよね。あ、なるほどね。あ、湯飲みは両手で飲む。これ、ね、手も温めながらじゃないですか、あれは。なんだろう、その寒い時とか。いや、でもあれなんかちょっと片手で飲んでたら、うん、スタッフっていうかまあ、あれもあれも一緒よ、あの海賊の夜と一緒。あ、湯飲みも？湯飲みもガンでいい？そうですか、ガンの時間に熱燗みたいじゃないやんだよ、もうエッジはい、終わります。あ、やばいやばいやばい。じゃあ一個パッと告知していただきたいです。僕、僕らですか。はい、さあ、時刻は3時53分を回っております。残すところあと2分ほどとなっておるんですけれども、お二人の方からなんか告知みたいなあります。はい、はい、僕ら吉本沖縄芸人ね、はい、マルキオビル、はい、初の単独ライブ決まりました。ありがとうございます。はい、はい、これがですね10月29日の土曜日ですね。はい、こちらが16時から17時の1時間はい僕ら単独ライブやらせていただきます。場所がですね吉本沖縄花月、はい、国際通りのね、うん、ハッピーナハっていうビルにありますので、うんうん、はい、こちら前売りが1000円当日1200円となってますのでね、はい、チケットを大量に持ってるので、はい、よかったらね連絡いただければなと思います。よろしくお願いします。どうして連絡したらいいんですか。あのツイッターとかやってますんでね、はい、ツイッターでマルキオビルコウスケ、マルキオビル翔平で調べていただければ、はい、僕ら出ますのでここからね、はい、連絡していただければなと思います。はい、時代は便利ですよ本当に本当にね、うん、便利ですわ。昔の人はどうやってチケットとかさばいてたんでしょうね。だからよな、うん、手売りですね。素晴らしい、ありがとう、お願いしますね本当に、はい、お願いします。そう、頑張ってください。はい、はい、ありがとうございます。はい、ではですねもうあっという間にお時間なんですよ。そして、はい、あ、お時間なんですよ。お時間なんですよ、はいはい、ということで、今週もサザンブリーズ1週間トロピカルビーチからお届けしてまいりました。はい、今日のですね、はい、担当は FM ギノワンの神田玉希と、はい、
吉本沖縄芸人マルキアビルのこうちゃんとしょうちゃんでした。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆さん台風ぜひお気をつけいただきたいと思いますので、はい、この土日の間に台風対策していただきたいなと思います。はい、はいはい、それでは皆さんまた来週お会いしましょう。さようなら。お疲れ様でした。ありがとうございます。花木さん、あの銀太郎さん、うん、エコザイルさんね、エコザイルさん、チャナイ AKB ファンさん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。それではまた、さよなら。お疲れ様でした。お疲れ様でした。私もう来週の月曜日から学校始まるんですよ。